こんにちは、池田しおりです。みさきです。と天の声です。よく天の声。今日は3人でお送りしています。はい、はいはい、今日は下まぶたの崩れにくい崩れにくいのと違う、下まぶたの崩れにくい塗り方と下まつげと、すいません緊張してます、はい、今日はよれにくい失敗しない下まつげの塗り方をやってみました。ポイントはベースパウダーと綿棒を使うことです。いつも失敗しちゃう方や塗るの難しい方、ぜひ参考にしてみてください。それでは動画スタート。はじめにフェイスパウダーをまぶたの下にのせていきます。その時小さい筆で塗るとやりやすいです。ブラシにフェイスパウダーをなじませます。よれないように下まぶたに優しくのせていきます。そうすることによってマスカラが下ににじんでもすぐに取れるので、フェイスパウダーをのせておきます。次に下地を塗っていきます。はい、透明の繊維がたくさん入っているものになります。しっかり際でいらないところを取ってから、めっちゃ目怖い。目の前でやられてるからな。ごめんなさいね。で、綿棒を用意します。綿棒を下まぶたに当てながら、まずベースを塗っていきます。ちょっとプルプルするから気をつけなさい。どっちがですか。いや、両方。やっぱりベースを塗ることによって次のマスカラも塗りやすくなりますし、ボリューム感とか長さも出てくれるので、下地は結構大事になります。で、綿棒を押さえることによって下につくのも防止してくれるので、あると便利です。目乾くから早くしないと考えてた。こっちはお湯落ちできる方で、こっちはウォータープルーフの方です。で、この2つのおすすめなところが、下まつげに塗るのに向いてて先が細くなってるのでとても塗りやすいです。今日はお湯落ちの方を使っていきます。またこの時もしっかり綿棒をまぶたの下に押さえながら塗っていきます。はじめはマスカラを横に塗っていきます。もうざっくり塗っていきます。このマスカラはダマにもなりにくいのでとても塗りやすいです。こんな感じです。で、次に綿棒反対側、ちょっと汚れていたので反対側にして綺麗な面で、次にマスカラを立てて毛先をしっかり方向性を整えていきます。私的に特に黒目の下はしっかりと塗りたいので、ここは目が大きく見えるので慎重に塗ります。あんまり根元から別に塗らなくても毛先の先で大丈夫なので、しっかり塗ります。今日の失敗しない下まつげの塗り方のポイントは、先にしっかりフェイスパウダーを塗っておくことと、マスカラを塗るときにこちらの綿棒をまぶたに当てながら塗ることで絶対に下につかなかったりとか綺麗に塗れますので、参考にしてみてください。今日もありがとうございました。さよなら。